世の威嚇。おいこいつケンタロスに俺の名前つけとる。ふざけんな。世のドリルライナー、俺がドリルライナーやっとる。誰がするか。よりによってケンタロス。ちょっと待て、ナオキ、俺があげたケンタロスじゃんこれ。ナオキ、ナオキペリッパーくれたよな。え、あの動画にしてないねんけど、俺ペリッパーとイルカマンで対戦に潜りたくて、ペリッパーをよこせっていう配信してんやんか俺。遡ること5ヶ月前。ん？ギャビンのイルカマンやねんけど。世界チャンピオンギャビンっていうん。きたー。イルカマンでランクマ行ってこよーっと。アメパでボコしてくるわ。おらんなー。誰かイランペリッパーくれよ。はい。イランペリッパーよこしな。あげるよ。サンキュー。代わりと言っちゃなんだが、俺のケンタロスをやる。ケンタロスで俺は全てを手に入れる。ケンタロスそんなに嫌い？違う違う違う。俺の中で一番いいポケモンって言ったらケンタロスやから。いいポケモンあげようとしてんの。きたー。俺、ナオキくんからポケモン巻き上げてるやつになってない？じゃあこれで俺、ペリッパー完成したから。もらったペリッパー見てみる。おい、特性鋭い目やんけ。ちょ、雨降らしじゃないん？鋭い目したペリッパーいらんのやが俺アメパって言ったよな、ナオキ。ナオキで何それ、俺の名前つけて育ててくれた。うわ感動すんな。なんかでもケンタロスいや俺があげたから文句言われへんやんけ。俺の名前ついてんの文句言われへんやんけ。あードリルしてる。俺がドリルしとる。ナオキです。あ来た。交換直後につけました。育ててランクマネを使いました。お誕生日おめでとうございます。ありがとう。どうこれさ、俺がさめっちゃ適当な気持ちであげたケンタロスを大事に育ててランクマネも使ってくれてるって、これどう？ちょっと感動してんけど俺。てか覚えてる俺すごない？なんか破壊コンセントとかやったらかっこよかったね。俺ドリルライナーか。お酒な技に変えときます。いやいやいや、もうドリルライナー極めてくれ。どうせやったら。で、いつか俺が視聴者と対戦するってなった時に、俺の対戦相手として現れて、俺をドリルライナーで殺してくれ。それを俺のポケモンの最終回にする。俺のコダックをドリルライナーで殺してくれ。